韓国ソウル地下鉄新林駅。属性に続く階段を登ってきたニット帽とともに。いやー、着いたわ。雨や。こないだ大阪のドンキで買った傘を使う。さて今日行くところはこっちやな。ほな行こ。久々の韓国の街。韓国帰ってきて一番食べたいものを食べに。たこ焼き。大阪から帰ってきたんですけど、しかも横の看板には上からたこ焼き、お好み焼き、焼きそば、全部大阪にあるやん。ほぼ大阪名物。ソースの味は故郷の味や。ソースの匂いにはつられてまうから、閉まっててよかった。食べてまうで、これ開いてたら。こっち曲がってまっすぐや。なんやこのでかい唇は。何屋さんや。ちょっと気になる。なるほど、ピアス屋さんか。なんか書いてる。すべてが面倒な人、何かを決めるのに大変な人、変わった変化を与えたい人。このニットの下はもう俺坊主やからこれ以上の変化ないと思うけど。そういや俺10代の頃、学校で授業中にピアスを自分で開けてもうた記憶がある。耳と口やった。ちょうどそん時ボディピアス流行って、この絵と似たようなところに開けていた。そう、確かこの辺。耳のピアスに関してはチュッパチャップスの棒でだんだん穴広げていった記憶がある。アホや俺は。そんな思春期の穴はもう閉じました。外見の変化よりもまずは飯。視線を感じる。おお、久しぶりやないかい。向こう向いてるつもりでちょっと見てたやろ。俺はなんとなく分かってんねんで、その辺は。とりあえずここまっすぐへ。誰や。視線を感じる。またいた。今度はピンクのジンロちゃん。もしかして雨につられてみんな外に出てきたん。分かったって、せかすなって。俺は君らに会いに行ってんねんから。さあここのコーナーを曲がったらそろそろ見えてくるはず。またおった。これは偶然ではなく必然や。森林ドンがいつの間にかガマガエルタウンに変身している。そうか、1ヶ月ぶりに韓国に帰ってきた俺を歓迎してくれてるんやな。動いた。これ手動くん。壊れた思ってびっくりしてもうたやないか。分かった。3匹も出てきてもうたら我慢はできる。今から会いに行くぞ。よし、これがガマガエルパワー。あれ、気づいたらもう雨も止んでる。お天気も俺を大歓迎してくれてるみたい。着いた。早くもう少し。ここが入り口。進んでいったらなんか書いてる。2階3階は営業中。階段で登れって書いてるけど、これか。よし、うまいものを食べるには足を使えということか。ここは2階。行きたいとこはもう1個上。なかなか面白い雰囲気やな。住んでの達人。上のキャラは何やれよ。ここやここ。匂いもしてきた。そんな匂いにつられて入店です。さすが住んでタウン。扉を開けるとこの雰囲気である。おばさまたちの熱烈なラブコールを交わしながら行くお店はここ。ゆっくり食べれるように2号店に案内された。こちらのメニュー、やはり住んでタウンやからペクスンデ、ペッコプチャン、そしてそのヤンニョムバージョンというなんともシンプルな作りや。ほんでまず一番最初に出されたのはこれ、エプロン。絶対白シャツ着てるからや。それかコチュワサビの視聴者さん。とりあえずかぶって。なんか飛行機の中の救命胴衣の説明みたいになってもうたけど、とりあえず上以外は完璧。ほな注文していこ。あれ、気づかれて。俺見て。이모には反応してくれた。 100순대 2인분 하고요. 소주 한 병 주세요. 진로 있어요? 네. 注文完了。目の前には最初から置かれてるこの鉄板。眩しすぎるで。そしてすぐさま火をつけてくれた。そしてその間に準備していただいた基本のおかずはエゴマの葉っぱ、大根の甘酢漬け、そしてレバー。俺これ好きやねんけど。来た。属性に戻ってきてからの初人類。そんなあなたをぐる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 。お酒自体も1ヶ月ぶりやでローリング。
髪の毛がなくなっても人路はある。よし、かすかなこの匂いの中にガマガエルたちの鳴き声が聞こえる。大合唱につられて俺もいっぱい。霧雨に下を覗かす属性かな。ありがとうございます。ほんで来た来た。お盆の上に乗せられた材料が一気に鉄板の中で踊り出す。音してる。何が入ってんやろな。あれ、かぶせ技。焼きながら蒸すんやな。別れが急すぎたからあかんのは分かってるけど、ちょっとだけ見たい。白。うわ、なるほど、こんな感じで炒めていく。熱い。しかも手も手にずっと湯気かかってたから、やったらあかんいうことや。中に入ってた麺もしなやかに曲がるようになったのが目で確認できる。その他の具とまんべんなく混ぜてくれる。プロの手つきここにありやな。お、エゴマの葉っぱ。それを下に敷いてヤンニョムの入った魔法の壺がポツンと置かれた。このヤンニョム気になるわ。これはもうできたんかな。まだやった。上からニラをまんべんなく振りかけていただき、さらにその上から白ごまを振りかける。そして一言、待ってみてよ。その言葉待ってまして。まず気になってるこれ、丁寧にお箸で混ぜていく。唐辛子がいい色出してる。こんなもんやろ。だいたいこんなことしたらやることは一つ。大きくペロリ。おお、あかん。久々の韓国の味に浮かれてもうてる。しっかりと気を取り直して、まずはスンデを一切れキャッチ。俺が韓国に帰って一番最初に食べたいものは、そう、スンデなのよ。そして一口。豪華に着飾った味よりも、このシンプルさの一口でいろんな景色が見えてくる。たくさんの材料と一緒に目の前で炒めてるから、その香ばしさも感じながらも、やはり春雨が入ったこのシンプルなスンデ、これが食べたかったんや。深い森の中にはまだまだたくさんのスンデが隠れてる。さっきは1個だけやったから、もう早くもダブルシステム。そして気になってるこのヤンニョムにドボン。軽くフーフーして一口。さっきまでの淡白なスンデが一気に変身。これはうまい。ヤンニョムに操られる俺、属性を離れている間止まるという言葉を忘れてしまった。次のターゲットはこいつ。そう、コップちゃん。もう迷うこともなくヤンニョムの沼へドボン。コップちゃん独特の歯ごたえや。そんな歯ごたえを一つ、二つ、ほんでもう一つ。できた。ゆっくりと持ち上げる。コッちゃんタワー、煩悩の塊。そしてすかさず飛び込み開始。そんな欲望の塊も一口で食べていく。顎のトレーニングという言い訳を添えて、ただ好き嫌いが分かれないこのヤンニョムには何でもある。ああ、これもあった。こっちもトリプルレバー。上から軽くソースが振りかけられてるので、そのまま食べていく。大きく口を開け、あ、これが欲望の行く末や。けど独特の歯ごたえで淡白や。ただ天は俺を見捨ててはいなかった。下に置いてあったお皿でナイスキャッチ。ごま油が振りかけられてるのか、その風味も鼻を伝う。そしてそんなパサパサしてきた口に水分補給。完璧な流れ。そして次はこのヤンニョムを少しお引っ越し。たくさんの野菜の間から存在感を見せつけるこの麺。これはチョルミョンなんかな。いい感じに炒められた麺もヤンニョムと一緒に一口。おお、もちもちの中のもちもち。この食感もいい。少し油気が増してきた口の中にはやっぱりこれ。結局二つ取り。でも食べるのは一つずつ。急激に口の中がさっぱりしていく。まだまだ中にはたくさんの具がある。1お餅、2お餅、3お餅に外側が少しカリッとなった4お餅。
ソウルに戻ってきてタワーばっかり作ってる男。寺の中で歯ごたえのあるものなかったからかもしらん。そんな真っ白なお餅もヤンニョム色に染めてあげる。口の中へ運ぶと同時に感じるこの食感。外側がパリパリしてるのもまたさっきはヤンニョム持ってきてたくせに結局つけて食べるんかいとなるぐらい夢中で食べる。そして夢中で焼酎も運ぶ。お、これなんや、こんなんあった？そういやさっき持ってきてくれてたな。これボップン茶ちゃうか？いや絶対そうや。ここのお店は酒を頼むとくれるらしい。お酒に混ぜて飲むのもええねんけど、久々の人狼やからそのままで飲ましてもらうわ。甘い。俺元気になっても知りませんで。一気に口の中がベリーベリー。次にエゴマの葉っぱを確保。エゴマの葉っぱで無駄な動きをしながらも狙いを定める。スンデをつかみヤンニョムをつけてあげて、緑のベッドに寝かしてあげる。そして麺、コッチャン、唐辛子なども GoTo ベッド。素早い手つきでヤンニョムという布団をかけてあげる。ちょっと飛び出た麺はフライング食い。そこから巻き巻き開始。なんか知らんけど三角になってもうたけど口の中へ放り込む。巻いて食べるとまたこれはこれでエゴマの葉っぱの香りが広がっていく。時間を置くと少しずつ油が鉄板の上に出てくるから、これでさっぱりと食べることができる。ペクスンデの最終形態や。さらにエゴマの葉っぱで巻いていく。欲望を詰めすぎて間から出てくる。一つ一つ処理しながらゆっくり巻いて、こぼれる前にもう口の中や。これはうまい。鉄板の上で麺が少し固まる。もちもちやった麺が熱とともに表面がパリパリとなって、俺の前に最高輪。一つの鉄板でたくさんの味物語を見せてくれる。そして作家はここでエピローグを差し込んでくる。볶음밥하나만 주세요。手慣れた手つきで店員さんが準備をしてくれる。おお、すごいおこげ。あれ食べたい。パリパリ麺に目がいってる間にご飯がのせられる。音とともにご飯が炒められてる。借りてきた猫のように静かに待つ。このチャーハンの平べったさを見ると韓国に戻ってきた感がある。出来上がりか。でもその前にこれや。中にスンデも取り込み中。パリパリ、もう色がパリパリ。ヤンニョムを乗っけて鳥のようにつついていく。ちょっと熱いけどそのままカリカリを味わう。そのまま顎にも負担がくる。今日の顎の負担は明日の笑顔や。ちょっとそれはようわからんけど、わかるのはチャーハンは裏切らないということ。ほら、感じになってきた。一口すくって夫婦。やっぱり締めにはこれ。ハフハフしながら食べてまう。上向きながらも食べてまう。もちろんこれでもうまいねんけど、これも少し入れたろ。コチュ、残ってたコチュを再利用。少し甘めな感じやったから辛くない程度にコチュを振りかけ、そして食べる。唐辛子の青々しさも一緒に入ってくる。チャーハンはやはり少し焦がした方が絶対熱い。何回やんねん今日。鉄板の上で少しカリカリになったご飯を口に入れながら、一月ぶりの韓国でのご飯が終わりに近づく。そしてそろそろこいつも最後の一杯になってきたか。久々の人狼も今日のメニューにぴったりや。ってことで最後の一杯。このヤンニョムがほんまにうまかった。違うお店も気になってきた。森林駅にあるスンデタウンの中にあるペクスンデのお店。辛くないので辛いのが苦手な人でもサクサク食べれる。それとあんな雰囲気で食べれるのも格別や。いやー美味しかった。お、またピアス。ピアスか。また開けろってこと？俺はもう開けへんで。だって埋めなあかん心の穴がいっぱいあんねんから。チャルモゴスムニだ。